ト系 YouTuber のナルネとズボラストレッチの深井です。今日は今年の夏はこれやっとけば間違いないお腹痩せエクササイズ3つずつ紹介していきたいと思います。ここから寝たままベッドの上でできる、脇腹ストレッチやっていきます。はい、じゃあまず上向きに寝転がります。で両手万歳していただいて、右手で左手首掴みます。で足右に持ってきます。こんな感じでバナナを作ります。この左の指先とこのつま先なるべくこう引き離すイメージで、こっちの脇腹伸びてれば OK です。指先を誰かに引っ張られてるイメージで遠くに向かってグーッと伸ばすとより伸びてきます。呼吸だけ止めないようにしましょう。これめちゃめちゃ伸びるね。超伸びます。伸びる。OK です。これで反対もやっていきます。左手で右手首掴みます。足は左に持っていきます。で、体を左に倒します。でこの右の指先誰かに引っ張られてるイメージで遠くに向かってグッと伸ばす。このつま先と指先なるべく引き離す。右の脇腹ここ伸びてれば OK です。呼吸止めないようにしましょう。OK です。なんかあんまり効いてなさそうな感じしたけど、めちゃくちゃ伸びる。やったらめっちゃ効く。ありがとうございます。なるほど。しかもバナナってなんかね、面白い名前がすごいやりやすかった。じゃあ次は私がやります。私のやってるお腹痩せなんですけど、寝たままでカエル足の形を作ります。あのくっつけて、裏と裏をくっつけて伸ばして伸ばして、これをやるときにこう最初きついと思うので、慣れてきたらなるべく下げる足を、うーってここぐらいまで下げれたらもう天才。ここまで下げれたらこれめっちゃ効きます。もうちょっとこう強度を弱くする方法とかありますかね。もっと高い位置で、これぐらいの位置でやればだいぶ楽になります。あ、めっちゃ、あ、こっちの方がやりやすい。でさらに、さらに楽しんでれば、お尻の下にこう手を入れて、こっちの方がめちゃくちゃやりやすい。負担が減ると思います。なるほど。もっと膝伸ばしきる、はい、伸ばしきる、内ももを使ってギュッ閉じる。これしかもお腹だけじゃなくてシンプルに足もやる。ここめっちゃくるくる。ここもね、はい、頑張れる人は低めで、はいはい。じゃあ上向きに寝ていただいて、膝曲げてても伸ばしてても楽な方で大丈夫です。まず息吸ってお腹を限界まで膨らませてほしいです。お腹を限界まで膨らませる。もう膨らまないってところで膨らませる。ゆっくり口から吐いて、吐きながらお腹へこませて、吐いて吐いて吐いて、もっと吐いて、これ以上へこまないってところまで吐いて、で触って硬くなってやばいです。で吐ける人もうちょい吐いて、限界まで吐いてお腹薄くして、よし OK です。もう一回吸って、これ3回繰り返しましょう。1回の深呼吸30秒かかるぐらいでいいと思います。限界まで息吸って、もうこれ以上膨らまないってところまで膨らまして、ゆっくり口から吐いて、吐きながらへこまして、吐いて吐いて吐いて、お腹触って硬くなってれば OK です。まだ吐けます。もう少し吐いて OK です。もう一回息吸って限界までお腹膨らませましょう。これ座ったままでも立ったままでも大丈夫です。姿勢が猫背になっていなければ OK です。限界まで吸ってゆっくり口から吐いて、吐きながらお腹へこませて、硬くなってれば OK です。最後限界まで吐きましょう。もっと吐いて OK です。めっちゃきついこれ。呼吸でこんなにきついことありますかってぐらいきつかったです。深井さん その最後のまだ吐けるまだ吐けるっていうのがもうやばい。やばいですね。途中で笑けてしまってから電車の中とかだったらこうへこましたまま、でこのまま一息キープからでいいし、それでもかなり効くと思います。めちゃめちゃ効きました。ありがとうございます。しかもどこでもできそう。どこでもできます、ね、ベッドの上でできるし、めっちゃいいです。真似します。ありがとうございます。はい、じゃあ次いきます。次は、
はい、まず寝転がってもらって膝をグッて上げて、で、すねをタッチしに行きます。自分の上げてる手と逆側の足をタッチしに行きます。いやこれ本当にきついから最初10回、こう10回で、あの慣れてきたなと思ったら30回、30回これ行けるようになったらもうベストです。いやもう休憩はしていい、もう無理と思ったら休憩してもらって合計で30回で、おお、これでもさ多分最初は本当にきついから、もうちょっと強度を弱くしたらどう、なんかありますか深井さん。強度弱くもそうですし、多分首が痛くなっちゃうんですよ、うんうん、こういうところで両手こう後頭部で組んでもらって、うん、で、まず両手で後頭部を持ち上げた状態、そこの状態を作ってもらって、はい、でこっから腹筋普通に、肩甲骨が床から浮くぐらいで OK です、はい、あ、それで OK、 こうすれば首痛くないし、あ、確かにだいぶ負担がかかるかなと。確かにやっぱ起き上がるときにやっぱこれだとここにすごい力がね入っちゃうから、はい、首痛くなるよって人はもう抑えちゃって、抑えちゃって大丈夫です。わ、これなら行けそう、行けます、行けそうです。はい、じゃあ次は、体育座りの状態からでも寝た状態からでもいいんですが、こう足を抱えていただいてこのまま反動で起き上がる、でなるべくしっかり猫背作って腹筋使う感覚があれば良いと思います。ただこれ、これも結構きついって方いると思うので、きつい方は両手で足抱えて、でこの状態でちょっと頭持ち上げて肩甲骨床から浮くぐらいまで持ち上げる、これでも十分腹筋効く感じあると思うので、これでキープでも OK です。頑張れる人はこの起き上がるのを最低10回、頑張れれば20回ぐらいやると腹筋にも、反り腰にも効果的です。以上です。はい、さあ最後なんですけど、かかとをタッチしに行きます。でさっきまでの動きっていうのはここに効いてたんですけど、今度も横腹をグッと横を近づけてグッとグッとグッとで、もっときつくしたいって時はもう離す、どんどん離していく、したらもうあっ、これはきつい、あっ、めっちゃきついと思います。これはそうです。だから、初心者さんは10回、慣れてきたら30回で、これも30、はい、僕ズボラなので、はい、なんかついでにこれしながら足痩せできたらいいじゃないですか、うんうん、だからちゃんとこれ足しっかり閉じて、はいはい、がっちり膝閉じてから、このまま内ももしっかり力入れたままやると内ももこの人全然ズボラじゃないです。めんどくさいから一気にやっちゃおうってわけです。よいしょ、閉じ閉じ、いやでもこれだとお腹にも、これだと全然足には効かないんですよ。でもこうすることによってこう閉じよう閉じようとするから、ここ内ももにも効いてくるっていう、さすが一石二鳥の考え方を、はい、めんどくさいから一緒にやりましょう、教えていただきました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。あの合計で3つ6個紹介したんですが、これ6個全部完璧に毎日やろうと思ったら絶対嫌になっちゃうので、どれか1個できそうなの、もしくはお気に入りだけでもいいので、毎日5回でも10回でもできたら自分に拍手してあげてください、はい、もうこの動画を開いただけでも自分に拍手です。素晴らしいです。で1回でもやったって方コメントくださると私たちめちゃくちゃ嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。一緒に頑張りましょう。